やあ。おお。二人ともありがとう。これでようやくリストにあったことは全部完了だね。最後の準備は私にやらせてくれ。明日またここで会おう。その時こそフィナーレを飾るパーティーの始まりだ。来たな。お前らのおかげで想像してたよりかなりいい感じの会場になったぜ。かおかげで全てが整った。旅人パイモン、感謝する。おいおい、水臭い態度だな。全然ロックじゃないぞ。チビスケ、飲み込みが早いじゃねえか。ところで今夜はお前も舞台に上がって俺様と勝負したいそうだな。おいら適当に言ってみただけだぞ。まったく、ドボルザーこのやつビビってんだろ。なんせこの俺様は新たき豪華会を連覇してる男だからな。ひひ、お前もそう思うか。実はおいらもそう思ってたんだ。なら俺様と勝負しよう。おう、受けて立つぞ。誰がお前なんかにビビるもんか。はん。あっちの方は完全に行き詰まってるんだよな。五郎の兄弟は知らないって言うし、稲妻城の方で調査してた守たちも何の情報も聞き出せなかったらしい。まさかあの犬本当に天守閣にいるってのが。なんでどこにもいないんだ。勝手に天守閣に忍び込んだりするなよ。さらに迷惑がかかるんだからな。そうだな。あいつに面倒かけてばっかりいたらいつか本当に雷に打たれちまってもおかしくないぜ。だから今回はあそこの敷地内に文字を書いた紙切れを投げ込むだけにしておいた。ライデン将軍が気づいて犬を渡してくれることを祈ってるぜ。おいおい、それも十分危ないだろう。鹿の院同心の推測は正しかったようだ。あれはただの噂話だったのかもしれないな。まったく残念だぜ。さて、時間もやべえし、俺様はこれから場所を見つけて今夜のために練習してくるぜ。チビスケ、歌詞と楽譜はあっちの楽曲練習エリアに置いてある。夜の本番までに逃げようなんて気を起こすなよ。いい気になるなよ、牛使い野郎。どっちが一番ロックか見せつけてやるぜ。それじゃまた夜に。後でオイラも楽曲練習エリアで練習するぞ。イッタのやつなんかに負けたくないからな。そうだ、今回はかなり多くの招待状を送り出したんだが、すでに招待客の一部が到着している。さっきあんたについて聞かれたんだ。会っていかないか。